はい。スタートアップサイエンス動画解説ということで、スタートアップが避けるべき97%のことを後編ということで、説明したいなと思ってます。先ほども紹介したんですけども、ワイコンの社長のサムですね。特にこのスタートアップの初期において、実は多くの活動があるんですけど、その97%が無駄であるということなんですよね。で、これは本当にそうだと思います。本当初期のスタートアップにおいて、一番大事なリソース、資産というのはやっぱり時間になるんですけども、やっぱり1回目の起業家というのは、どうしても前の職場だったりとか、前の仕事のやったことを引き継いでですね、どうしてもなんか仕事やってる感があるという感じで、なんか時間無駄にしてしまうんですけども、これやっぱ避けるべきかなと思って、解説したいなと思います。ですね、皆さんどんな活動があると思いますかと。ちょっと前半の方で、いろいろね、ファイナンシャルプロジェクション作るなであったりとか、内数ハブな機能を、無理に追加するな、だったりとか、競合を意識しすぎるとか、差別化を意識しすぎるみたいなポイントをちょっと解説したんですけど、早速続きをですね、解説したいなと思ってます。これですね、特定のスキルに特化しているエンジニアスペシャリストのフルタイムで雇う。これもですね、いろいろ諸説あるんですけども、先ほど言ったみたいに、当然そのやろうとしている事業の領域にもよるんですよね。もうこの AI でこれであるとか、自分はその創薬であるとか、このディープテックであるといった時だと、そういったスペシャリスト、特化したエンジニアというのが、貴重な、メンバーになる場合もあるんですけど、ただ、そういう人たちはピボットしてしまったりとか、フェーズが次に行くとですね、割とそのオーバーヘッドになってしまうと。有名な話としては、ロボットの V は、V なん、えっと、B じゃなくて V なんですけど、それを作ってグルーヴ X、で、皆さんご存知ですかね。ペッパー君の、いわゆる生みの親と言われて、林要さんが作ったスタートアップなんですけど、彼、そのロボットというのは非常に、やっぱりそのハードウェアなんでリソースかかるんですよね。でも彼が言ってて面白いなと思ったのは、初期のメンバーというのは皆さん業務委託でやったと。で、それでうまくいったって話なんですけど、なんでかっていうと、初期に必要なスキルというのは、いわゆるプロトタイパーなんですよね。ハードウェアに関しても。ところが、実際に、プロタイプができて検証が終わった後になると、大事になるのが、いわゆる大量生産であったりとか、その品質管理に耐えるような、そういったエンジニア、特化したエンジニアが必要になるということなんですよ。つまり、最初にそのプロタイパーの人たちが入って、多くの株を渡してしまったら、その人たちが次のフェーズになったら、オーバーヘッド。つまり、無駄になってしまうということなんですよね。スタートアップっていうのは、やはり、ピボットを繰り返しながら、事業を先に進めていくっていう側面がありますので、その辺もよく考えてですね、できるだけ柔軟な、資本政策というかメンバー構成していくという必要があるのかなと思ってます。これはもう言わずもがななんですけども、結構、時間の無駄になってしまうんですよね。よくありがちな起業家というか、一回目の起業家よくありがちなんですけども、結局、語弊を恐れず言うと、自分が起業家であることに酔っちゃってるんですよね。これ僕自身に対する、自戒というか以前もこんな感じだったんですけども、シリコンバレーでやった時はなんかやっぱ嬉しいんですよ。ああ、自分はスタートアップの起業家ってことなんで、名刺を、CEO って名刺を持ってですね、いろんなイベントに参加すると。で、これもなんかネットワークができるので、であったりとか、自分が高らかにこうスタートアップやってますと宣言できる感があるので、なんか仕事やってる感があるんですけども、実質的には意味がないことかなと。逆に、ね、時間とお金ばっか使ってしまうということで無駄じゃないかなと思います。これもですね、先ほどとつながるんですけど、ビジネスモデルができる前、ちゃんとプロダクトマーケットフィットが確証がある前に人を雇ってしまうということなんですね。表現で言うと、まずうまいラーメンを作ると。で、うまいラーメンができる前に、いろんな店員であったりとか雇ってしまう状況なんですよね。そういう人たちはピボットしたりとか、ビジネスモデルが変わってしまうと、オーバーヘッドになってしまうと、余剰人員になってしまうということなんですよね。で、これを、スタートアップの業界用語で言うと、プレマチュアスケーリングって言うんですけど、いわゆるプレマチュア。まだ未熟な状況で、スケールしてしまうということ。実はこれによって死んでしまうスタートアップが非常に多くてですね、むやみやたらにバーンレートが上がってしまって、死んでしまうということなんだと。これもですね、よくありがちなんですけど、経歴が立派な人、なんか、いわゆる職歴であったりとか学歴の立派な人で雇ってしまうんですけども、下に書いてますけど、大事なことが泥臭く動ける人なんですよ。自分はマネージャーなんで現場に行きませんと言った時点で、
初期のメンバーとしては絶対避けるべきなんですよね。まあ、当然その現場にしか僕は答えがないと、本当のインサイトはないと思っているんで、やっぱりいくらエンジニアだろうが、まあいくら優秀な経歴持っていようが、やっぱ現場に行ってそこからインサイト引き出す。まあそういった気概がやっぱ非常に重要になるんですよね。で、なんかそのタイトルだけ求めてきたりとか、そのマネジメントポジションにいたからという理由だけで、まあそういった優秀な方も多いんですけど、ただ優秀な一方で泥臭いことができないという反面があった場合は、こう避けるべきかなと思ってます。まあ、これですよね。まあ、こう同じなんですけども、マネージャーはいりませんと。最初はやっぱり doer ですよね、をやると。まあ、これもよくありがちなんですけども、これも仕事やってる感なんですよ。まあ、ビジネスモデルの検証をする前にパートナーシップを組むとか、アライアンスを組んでしまうと、これって負の遺産になってしまうんですよね。なんか引っ張られてしまうと。いや、もう大手とこれ、組んでしまったんで、なかなかもうここから帰れませんわ。というのこれ本末転倒になってしまうんですよね。まずうまいラーメンを作ると。うまいラーメンを作ってから、まあ、その代理店だったりとか、いわゆるフランチャイズ化を考えるということなんですよね。これもなんか、仕事やってるから陥りがちだと。これやっぱ非常に多いんですよね。事業開発やってきた方とか、大企業出身者というのは、いや、俺の人脈障害してあげるよみたいな感じなんですけど、結構ずれたところをなんか紹介してしまって、そこに引きずられて死んでしまうというケースも少なくないかなと思っています。まあ、これもありがちなんですけど、少数の敵を独占排他的契約をしてしまうと、これ結構危険な感じではありますよね。まあ、色がついてしまうっていう表現なんですけど、いや、プラットフォーマーでやりたいとか、いわゆるもっとスケールするモデルやりたいって言ってるにもかかわらず、まあ、その特定のサプライヤーとか、その業界の特定の既存の強いプレイヤーと、まあ、その業務提携であったか、業務資本提携を組んでしまって、他のね、そのコンペティターに展開できなくなってしまうと。まあ、これも結構危険かなと思ってます。まあ、これをする前にですね、きちんとロードマップを作ることだと思うんですよ。今の現状の、ね、最初に攻めるべきセグメント、市場、ビジネスモデル、まあ、それを明らかにすると。じゃあそこから自分たちは今後、ね、市場軸、プロダクト軸でどういうふうにスケールしたいんですかというところでやっぱ仮説を立てた上で、その中で戦略的なパートナーとして大手企業と組むのか、もしくはそこを組んでしまった結果、他と組めなくなってしまうことが、もしかして自分たちによってハードルを上げてしまうことになると。まあその辺の論点ですよね。をきちんと吟味すると。大事かなと。まあこれも大事ですね。セールスマーケティングフォーカスすると。まあセールスというのは、まさに顧客の話を聞く、顧客に話すということなんですけど、マーケティングというのは、その建物の外に出ずにですね、例えばブログ書いたりだったりとか、いろいろ広告打ったりって話なんですけど、当然そのあるフェーズになってきて、その、ね、顧客に対するバリュープロモーションですね。価値が分かってきたら、マーケティングメッセージとか、その、打ち出しが非常に大事かなと思うんですけど、初期は、やっぱり顧客と話すこと、顧客からフィードバックを得ることに、やっぱりフォーカスしましょうということかなと思っています。まあ、予実管理ですね、こう、厳密に行うというのも、これもある程度フェーズが進んできて、そしたら予実管理が非常に大事になるのかなと思うんですよ。一人一人のパフォーマンス管理であったりとか、あとは、その、VC との期待調整というか、ね、VC、に対して進捗報告する際にも、まあ、きちんと流通を荒らしていくと。なんですけど、まあ、初期において、いわゆる、そのトップラインを作るようなマクロの部分が結構変わったりも、まあ、狙うセグメントが変わったりしますので、まあ、ここを厳密に行う必要はないのかなと考えています。パブリクリエーションですね。まあ、これもよくありがちなんですけども、PR、PR タイムズとか、もろもろメディアから取材を受けてですね、そこからプロダクトを打ち出すんですけども、なんかそこで、ね、そのサインアップ数とか、その瞬間上がったりするんですよ。でもこれって本当のトラクションないですよね。ただ単に興味本位でサインアップ数とかそういう人が結構いると。当然、うまいラーメンができた段階で拡大再生産に入っていったら、やっぱりこうメディアであったりとか、いわゆるアンドメディアですよね。にレバレッジかけていくっていうのは非常に大事かなと思うんですけども、初期においては、いわゆるその初期ユーザーにやっぱりリーチしていくというのが大事で、メディアを通じてくる人っていうのは必ずしもやっぱ初期ユーザーじゃないんですよね。ただ単に興味本ユーザーだったりとか、ただ単になんか聞いただけみたいな、その瞬間なんかメディアを見たんで、ただ単にクリックする人だけって人もいるので、実はそういう人に合わせていくと、そのバリュープロモーションというのはずれてしまう可能性があるんですよね。で仕事役では厳密設ける。俺先ほども言ったんですけど、初期というのはまさにこう多能工であるべきだと。なんで、その Uber とか Airbnb とかね、Facebook 成功したかっていうと、で、その創業者自身が仕事の役割を設けなかったと。つまり、物を作る人とお客さんと話す人、これが一緒だったわけなんですよね。
まあ、そうすることによって、まさに学習が加速したということなんですよ。なんで、その、マネジメントも大事なんですけども、やっぱり何でもやるという気概が必要なんじゃないかなと思います。あとですね、NDA を交わすことに執着してしまうと。で、まあ、これもビジネスモデルによるんですよね。当然その、まあ、知財とか IP とかが非常に重要になるようなスタートアップで、これ大事かなと思うんですけれども、特にの投資家に対して NDA を交わすというのは、投資家からしてみたら、これおかしな話なんですよね。なんでかっていうと、投資家というのはこれ紹介文化なんで、NDA を交わした瞬間に、他の投資家に紹介できなくなってしまうということなんですよ。ただ、まあ、なんか最近ですと、丸パクリのね、なんか総合商社が丸パクリしたとかちょっと話題になってましたけど、そういうのもあるので、まあ、きちんとですね、まあ、紳士協定じゃないですけども、まあ、信頼関係を持つと。まあ、ちょっとね、一言言っておくと。ね、ちょっとこれは機密情報なんで、他に漏らさないでくださいね、って言っておくと。まあ、NDA をね、軽く交わすのいいのかなと思うんですけど、ギチギチに交わすのが良くない。時間かかりますし、良くないかなと思います。ですね、開発やコラボするための最終ソフトウェアですよ。それです、それですと。まあ、これもですね、形から入るなってことなんですよ。まあ、いろいろね、今便利なツールがね、いっぱいあると思うんですよ。トレロとかコンフレンスとか、まあ、スラックぐらい使っていいかなと思うんですけども、当然大企業から来た方とか、すでに使ってたツールを踏襲しようとするんですけど、初期においてはこういうところに、ね、ツールありきではなくて、やっぱりこうね、マンションの一室でもいいんで、密なコミュニケーションをしながら、まあ、暗黙地、ベースで進んでいくと思うんですよね。そういう密なコミュニケーションをしながら、まあ、創業チームの学習を加速するというのがポイントかなと思っています。まあ、これでその業界の、専門家アドバイスに頼るってことなんですよ。これ、アドバイス聞くのは重要なんですよ。ただ、結局、意思決定するとか、その取捨選択するのは自分たちなんですよね。まあ、そういう意味で、そういうメンバーを入れたりだったりとか、ね、そう聞くのは重要なんですけど、頼り切るのはやりましょうということかなと思っています。まあ、これですね、キャッシュを厳選するために自社開発を非常に受けてしまうということなんですけども、当然、ね、初期の頃というのはお金がなかったりもするんで、それいきなりスタートアップやってしまうと、まあ、毎月ですね、その銀行の残高見ながらで、やっぱり心理的に良くないということなので、そういう意味で自社開発がコンサル受けるというのはこう正当化できると思うんですけど、これでも半分ぐらい受けてしまうと、どっちが本業か分かんなくなってしまうんですよね。松下幸之助も言ってますけど、相撲は土俵の真ん中で取れということで、まあ、土俵際ですでにキャッシュローギリギリでやってたら、結構心理的にも良くないということなんですけど、まあ、自宅開発をね、そこそこにしながらやっていくと。ただ、自宅開発を受けるかどうかで意思決定するときも、本業とのやっぱシナジーですよね。まあ、自分たちがスケールしようとしているビジネスに対して、シナジーがあるかどうか。やっぱここの部分をちゃんと、まあ、論点として整理しながらやっていくというのが大事かなと思っています。あと、これですね、VC に積極的にアプローチする。まあ、これもですね、まあ、VC 側からしてみたら、持ち込みってまあすごい来るんですよ。VC 業界というのは基本的にこう紹介文化なんですね。まあ、自ら来るというのは、やっぱりそれはセクシーに感じないと。あ、この VC がこういうふうに言ったんで、紹介したんで、やっぱり聞いてみようかなというのもあると思いますし、このイベントでこんな素晴らしいピッチがあったんだな、っていうので、まあ、話をしてみようかなと思うんですよ。そういう意味で、ね、まあ、VC なんか、VC というのは、ちゃんとリレーションも大事な、リレーション作るのも大事なんですけど、ある程度、自分の自信を持ってからですね、アプローチするのが大事かなと思ってます。あ、これですね、資金調達ピッチにリソースを使いすぎてしまう。まあ、資金調達僕もやってたこともありますし、逆にその VC 側として、まあ、何百社見たことあるんですけども、やっぱりこうエネルギー使うんですよね。当然そのエネルギー、そのピッチするときにエネルギー使うだけじゃなくて、当然準備にもエネルギー使いますし、結局他の仕事が手が使えなくなってしまうんですよ。なんで、これもレディーになったらですね、やっぱりやっていくと。あとは、まあ、僕自身も資金調達のサポートしているんですけども、やっぱそういう専門家、外部アドバイザーですね。をやっぱり入れて、こう壁打ちをするみたいなところも大事になるんじゃないかなと思ってます。まあ、これですよね。まあ、嘘の仕事はやるべき仕事と比べて簡単に楽しいものだったんですけど、やっぱ第1回目の起業家、初めてやる人ってやっぱわかんないですよ。何がやるべき、何がやらないべきかということで、僕はちょっと今まで30個ぐらい前の動画を含めてちょっとお伝えしたんですけども、今言っていきたいな、見たことよりも、まあ、これなんですよね。何にフォーカスすべきかといったときに、これなんですよ。で、スタートアップのファウンダーの仕事というのは、カスタマーを変える専門家になることだと。で、それをベースにして、カスタマーが愛されるプロダクトを作ることにフォーカスすると。97%
の、ね、100% のうち 3% の仕事がこれなんですけど、時間の使い方、リソースの使い方というのはまさにここにフォーカスするということなんですよね。で、大事なポイントとしてはですね、スタートアップはもろく見えることが大事だと。まあ、つまり、体裁気にするなってことなんですよ。ね、これ有名な、パロアルトですね。あの、シリコンバレーのパロアルトに、これ HP ですね。HP が、いわゆるこうシリコンバレーを始めたって言われてるんですけども、いわゆるガレージベンチャーですよね。HP も今、グローバルカンパニーで大きな会社ですけども、最初はこんなガレージで始まったと。こう、もろく見えることが大事だと、するんですよ。で、これ45年前のマイクロソフト、ポール・アレンとビル・ゲイツ、まだ若いですけども、まあ、彼らもアルトゥーキーって言って、ニューメキシコの、まあ、本当にマンションの一室から始まったと。で、ザックもですね、マーク・ザッカーバーグも、これ、ハーバードのドームですね、いわゆるドミトリから始まっていったと。あとは、このスタートアップは極端に直感に反するということなんですけど、やっぱり一般的な企業を見ると大きく異なるんですよね。そういう意味で僕はアンラーンって表現を使ってるんですけど、つまり、アンラーニングしていくと。ね、その一回そのね、学習したことを植え付けたことをその忘れていくというのが大事なんですけど、まあ、全然違うゲームなんですよね。例えば、与えられた、これが一番大事なポイントだと思うんですけど、与えられた100点満点の回答に、できるだけ99点、100点目指すというゲームやってきたわけなんですよ。ところが、スタートアップは違うんですよね。スタートアップのゲームというのは、自分自身で1万点の回答を作ることなんですよ。だって、ユーザー自身も知らないんですよね。なんだけど、実はユーザーの深遠な課題に対応するのは1万点の回答を作ることなんですよ。で、その中 で1000点、2000点でも10倍、20倍いいわけじゃないですか。それですよね。で、次が、これレポートですよね。これレポートは必要ないと。で、レポーティングよりもやっぱ学びを共有するということなんですね。どうしても大きな企業で働いてきたら何のために仕事してるかというと、半分ぐらいが結局ほうれん草の報告だったりするんですよね。でも、そんなことやっていても基本的に人が欲しがるものはやっぱ作れないと言うんですよね。と思います。なんでこれも忘れましょうと。で、これも多くの人に好かれようと。僕は企業側にとって一番邪魔なものの一つというのは、多分これ承認欲求だと思うんですよね。ともすれば、ディスラプティブ、破壊的イノベーションを起こすので、既存の人たちから嫌われる場合もありますし、ね、何やってよく分かんないと言われて恥ずかしい思いをすることあるんですよね。ただ、承認欲求とか好かれることを軸にしてしまったら、そういうね、先ほども、ね、表現したんですけど、1万点の回答率は作れないんですよね。100点に対して99点を出すっていうのが、これ好かれるコツかなと思うんですけど、そうじゃないということかなと思います。少しずつ改善するゲームはすると。これはですね、当然そのプロダクトをローンチして PM した後というのは、ユニット組み率改善するタイミングになると少しずつ改善が大事なんですけど、初期の段階においては、ちょっとずつ改善というよりも、ほんと10倍、20倍優れたプロダクトを作ると。まあ、ここにフォーカスするということなんですよね。あと、大勢で戦って一番になるゲームをすると。まあ、つまり、レッドオーシャンの表現があるんですけど、当然その、まあ、受験とか、大企業の就職活動だったら、いかにして、ね、大勢の中から出し抜くかという感じだったと思うんですけど、そもそもそれも先ほどの表現で言うと、100点の中で99点取って、偏差値70を目指すというゲームなんですよね。で、そこじゃないんですよ。つまり、反直感的というか、まあ、実際にその市場が存在しないようなところに対して市場を作っていく。っていうところなんで、そもそも大勢が無視しているようなところに対して向かっていく必要があるんですよね。うん、まあ、これで一定期間に予算を消化するゲームをすると。これも大企業にいたらですね、まあ、なんかその予算の時期があって、まあ、ここいついつまで使うみたいな話があるんですけども、まあ、そうじゃないんですよね。うん、お金を使うのは、これ目的ではなくて、手段であって目的ではないということかなと思ってます。ですね。あと一つの関係性、一つのプラットフォームに依存して、ビジネスを拡大するゲームをすると。まあ、結局その前の動画の会社なんですけど、これはスモールビジネスとスタートアップの違いなんですよね。一つのやり方、一つのプラットフォームに執着するって、やっぱり非常にこの、なんですかね、ボラタリティが高いというか、そこが実際にその方針であったりとか、レギュレーションを変えてしまったタイミングで、市場を失ってしまうことが多いんですよね。なんで、できるだけその辺は分散させましょう、というポイントかな。まあ、これですね。これも大事なんですけど、よく大企業のリソースあるあるの人たちのやりがちなミスなんですけど、最初から全方位的にやってしまうと。そうじゃなくて、まさに自分たちのセンターピンですよね。
自分たちにとっての Amazon の書籍はどこなのか、自分たちにとっての Facebook のハーバードの学生はどこなのか、最初に倒すべきセンターピンを見つけていくというのが大事かなと思ってます。そうですね。これも、まあ、気がなかとメンバーの責任するのはやめましょうということですよね。で、ここもやっぱ学びなんですよ。結局、誰が何をやったというよりも、なんでそういうふうな結果になってしまったってことを、まあ、きちんと、まあ、その原因をちゃんと明確にしていって、まあ、チーム全体を学びにしていくということかなと思ってます。で、いろいろ話してきたんですけど、まとめとしてはですね、まあ、これですよね。まあ、これってやっぱ非常に、第1回目の起業家にとって難しいポイントかなと思うんですけど、まあ、これ言った通りですね。いかにして、カスタマーの課題フォーカスするかと。で、課題フォーカスして、お客さん自身も知らないような深い欲求、ドリルなのを見つけていくかと。で、それ見つかったら、ね、ドリルを作るっていうゲームになるんですけど、それまではまさにカスタマーの課題フォーカスしてですね、97% に対して脳を一撃されると。